ハロー、大家好。最近过得好吗？皆様こんにちは。お元気ですか？今日は海がたくさん見える町、北部の港町で有名なところといえばの桐生に来ています。台北で待ち合わせして友人の運転でやってきました。ここにある海の見える鍋屋さんでお昼をいただきます。台湾には信じられないほど鍋屋さんがたくさんあります。一人鍋ができるので、私もよく一人で食べていました。ここは野菜取り放題で嬉しいです。タレも何種類も好きに組み合わせることができます。こんな感じで、各々好きなスープ、主菜を選んで満足するまで食べ続けました。この敷地内にある小さな水族館で魚を見て少し涼みました。桐生は海が近いということもあって、海洋関係の大学や研究施設もたくさんあります。水族館といっても、ここはとても小さくて、生物はそんなにいなかったので、少し涼んで休憩する程度で終わりました。しばらく運転して山の方へ。港を望める少し小高いところに来ました。すぐそこには桐生の看板が。そのすぐ横にある白い建物、太平青鸟商店にやってきました。マークがほぼツイッター。中もかわいい。子供の遊べるスペースもあります。椅子と机は台湾の小中学校の使わなくなったものを置いている様子。置いてある本は厳選されたもののようです。陳列にぬくもりを感じます。オリジナルのものでしょうか。桐生のグルメや歴史的建造物、観光名所などのイラストが描かれた絵はがきやマスキングテープが売られています。私は記念に絵はがきを買いました。コーヒーを注文して一休みしたいと思います。この建物は廃校を再利用しているので、学校の雰囲気が感じられます。だから机や椅子もそのまま学校のものを置いているのですね。かわいいし懐かしいです。一番広いスペースでティータイム。3階に上がると一面の窓。ここからは桐生の港が一望できます。ただ窓がちょっと汚めなのが残念でした。ちょうどフィリピンからやってきたクイーンエリザベス号が泊まっていました。見られてラッキーです。続いてお土産を買いにリーホーピン店というところへ。桐生に住む数人の友人からもここをおすすめされて、今回友人もここへ連れてきてくれました。歴史の長い焼き菓子屋さんです。私もお土産を買って帰りました。お土産屋さんは道が狭くて交通量も多い場所にあるので、車が止められませんでした。友人が車で待機して他の人でお土産を買いに降りています。すぐ近くにもう一軒有名な場所があるので寄ります。連珍糕品店です。ここのいろんなお菓子も美味しいそうなんですが、今日の目的は一つだけ。後のお菓子には目を留めないように努めて去ります。買ったのはこれ、タロイモボール。タロイモをすりつぶして丸めたものです。いただきます。甘くてひんやりしててとっても美味しいです。これはスイートポテトの食感です。そのタロイモバージョンなのでタロイモポテト。日も暮れ始めてきたので、最終目的地夜市にやってきました。ぼんぼりが並んでて明るい。すでに人がたくさんいます。
屋台に番号がついているので探しやすいし覚えやすいですね。しばらく歩くと中にはちゃんと廟もありました。桐生の友人たちからおすすめを聞いてきたので、まずはそこへ行ってみます。31番、ルーローハンと肉のつみれスープのお店です。狭くてごった返していますが、この雰囲気もいいですね。ルーローハン、つみれスープ、シャオツァイを頼んでいただきます。こちらのルーローハンは結構トロトロしています。味もかなりしっかりしています。このトロトロ感がまた美味しい。つみれスープもいただきます。スープも最高です。スープはまろやかに作られていて、2つ合わせていただくとちょうどいい。ここはいろんな人からおすすめされたお店でした。暗くなってきたからもっと雰囲気が出てきました。やっぱりボンボリ好きだな。揚げ物、串物、ここにないものはないんじゃないかというくらいのレパートリー。人、人、人、人の波。喉が渇いたので次に着地したのはここ、湯圓のお店。全家福元宵と書いてあります。食べれますか？で、ここで私たちが注文したのが酒粕の湯圓。暑いし喉渇いていたので、細かい氷の入ったスープはなんとも嬉しい。これね、すっごくすっごく美味しかったんです。酒粕の入ったスープがすごく爽やかでさっぱりしていて、癖になる微糖の甘さ。湯圓の皮がトゥルットゥルで食感も最高。そして中のごまあんは少しの温かさを残していたのが全て絶妙で、とっても美味しかったです。あ、でももちろん好みは人それぞれだと思いますので、これはちょうど私の好みに大ヒットしたっていうところでしょうか。屋台の後ろの小さな通りに入るとお店があって、持ち帰って作れるように冷凍のものも売られていました。日本の同僚が臭豆腐未経験ということで、美味しいかもしれない臭豆腐屋さんへ向かいます。どんどん進んで十字路の向かいへ。リーエマラ臭豆腐です。うん、いい匂い。酢漬けのキャベツがたっぷり乗っています。これはきっと美味しい。漬物と臭豆腐とタレをしっかり組み合わせていただきます。美味しい。豆腐揚げたてサクサク、そしてそんなに臭くないです。と言っても私は臭豆腐大丈夫なのでもちろん美味しいのですが、さて初体験の友人はどうでしょう。いけるとの感想をいただきました。台湾の最難関の B 級グルメクリアですね。細くてか弱そうなのにさらっといろいろ買っては食べ続ける友人がいます。それに巻き込まれる周りの人々。大人も子供も遊んでしまうゲームの数々。台湾の人は大人になってもキャラクターが好きな人がたくさんいます。人形の景品も喜んでもらっちゃいます。適当に歩いているうちにめちゃくちゃ並んでいる屋台を発見。タンホールーというデザートです。タンホールーが行列を作るなんて見たことも聞いたこともありませんでした。美味しいタンホールが世の中にあるの？どういうこと？と疑問と興味が湧きすぎて全員すぐに並ぶ。この行列に並んだが最後、なんと40分も並ぶことになってしまいました。
炭火に小さな鍋を一つ、ブクブクに沸騰した飴、これを一鍋ずつやるから、それは並んでしまうのも無理はないですね。なんとこの沸かした飴の泡の部分だけを果物に絡めました。これは初めて見ました。一般的なタンホールはドロドロの飴にそのまま串を漬け込んで出して乾かしているので、果物の周りがガリガリの分厚い飴になっているのが多いのです。繊細な飴コーティング、飴がすごく薄付きで、これは絶対に美味しいでしょう。ミックスを2本買いました。一口でいきますよ。一つ目に食べた果物はレンブでした。レンブのタンホールなんて初めて。なんて美味しいんでしょう。飴コーティングがとっても薄いので果物の甘みと食感を邪魔しません。みずみずしい果物の味が味わえました。最後は冷たいもので口の渇きを満たすと同時に舌の喜ぶ甘さのものを。陈记泡泡冰、ふわふわのかき氷だそうです。綠豆沙牛奶と白山香牛奶の2種類をみんなで分けていただきます。感触はかき氷寄りのジェラートですかね。どっちの味も美味しいけどとっても冷たい。もうとにかく冷たい冷たいと言って食べてしまいました。その間にまた例の友達がどこからともなく、これまた有名な一口ソーセージを買ってきました。飼いならされた豚状態で与えられたものはとにかく食べてしまいました。美味しすぎるんです。全部夜市の人混みはいつまで続くのでしょう。さてさて、買ってきたお菓子をいただいてみます。この袋がレトロで可愛いです。中の紙袋はこんな感じ。私が買ったお菓子はもともと好物のルイトーカー、元の味とカレー味、甘い系としょっぱい系で食べてみたいと思って選びました。切ってる感じで食感伝わりますでしょうか。焼き菓子なんですが、ふわっとしていて少しパンみたいな感じもします。こういうパサッとしたお菓子はお茶が欲しくなるので、お茶をお供に。ルイトーカオは予想通りの味で美味しいです。カレー味は初めて食べましたが、これも美味しかったです。少し甘みもあるのでお菓子の感覚で食べられました。旅の思い出に浸りながら現地のお菓子をいただく楽しみ。ここまでご視聴いただきありがとうございました。それではまた。今天影片到这里。谢谢大家。下次见咯。バイバイ。